ちは、恵美子しまむらのふわふわチャンネルです。はい、今回は神社のお話をしたいと思います。で、私のお友達にね、神社参りするんだったらどこがいいかなっていう話で、恵美子さんね、どこがいいでしょうか、インパクトのある神社ありましたかって聞かれたんですよ。全国行ってますもんね。そうなんですよ。で、私何年か前に、ひとりさんの掛け軸ね、106箇所の、一宮参りというのをやらせていただきました。それで、まあ、他の社長さんたちとその掛け軸のバトンリレーをしながらですね、そして、回ったんですよ。私13都道府県、毎年4年間回りまして、すごい、本当にいろんな奇跡いっぱいありまして、北海道神宮一宮から始まって、そして最後のね、沖縄の波の上宮で締める役も私だったんでね、で回りました。本当素晴らしかったんですけどね、いっぱい聞かれた時どこって言ったっていっぱいあった中で、まあ、より一層インパクトがあった神社がありまして、はいはい、それが兵庫県にあります阿波賀神社というところなんですね。阿波賀神社、はい、阿波賀神社という、はい、という神社なんですが、そこへ行った時になんか参道からちょっと行ってですね、入っていこうとしましたら、あの黒いものをふわーっと飛び上がったんですよ。ふわーって、で、うわ何トンボと思ったんですよ、最初黒っぽいから。トンボじゃなくて黒い蝶が飛んだんです。うわーって、それ神の使いの蝶って。そうなんですよ。で、私もね、周りの人もうわこれ神様の使いの蝶だよっていう話で、何番もだったんですよ、はい、それで私もいやすごいねって言いながら歩いていきました。そしていよいよ中に入った瞬間ですね、いきなり空気感がブワーッと変わったんですよ、はい、なんかその境内に入った瞬間の中からいきなり空気感が変わりまして、私感じたのですよ、はい、そしたらなんかね、平安時代っていうんでしょうか、はい、なんか現実がタイムスリップした気になっちゃったぐらいのなんか空気感だったんですよ、その時、はい、そしたらなんかやっぱ皆さんもそれを感じる方たちが結構いらっしゃって、神社だねなんて言ってたんです。そしたらお参りしながら移動しててやって終わってですよ。でなんかここにずっといたいねっていうような感じになって、ただなんか空気感が全く違うんですよ。なんかゆったりしてるっていうか、おおらかというかね、なんて言うんでしょうね。それですごい気持ちになって、それでちょっとお話もしながら出てきたんですよ。収入していただいて、で帰ってくる頃にね、目が白くなった気がちょっとしたっていうか、今日天気がいいから景色が綺麗に見えるのかなって私はちょっと思ってたんですよ。そしてなんだかんだしながら車に乗りました。はい、もうその日は終わるんで車に乗って帰りましょうかってことだったんですが、なんと車に乗った全員ですよ、5人ぐらい乗ってたのかな車に。そうするとなんか今日は景色が綺麗だねってみんな言うんですよ。それでね、言い始めて、本当だねって、景色が綺麗なんだと思ってたんですよ、はい、そしたら、あれってある人が言い始めて、目の視力が上がってるって言うんですよ。で、なんかね、すごいドキンガンな人なのに、すっきりと見えるって、字が、コンビネンスと字が全部見えるって言い始めたら、老眼の人が、ね、地図を見ようとした時に見えるって言うんですよ。なんですかそれ。それでたまたま禁止やら乱視やらいろんな人が乗ってたんですよ、その5人が全部、はい、で私も見学だったんですよ、はい、ね、まだ目のね、水晶体入れてなかった時でしたから、はい、そしたら私も本当に見えるんですよ、遠くまで、もうね 5.0 ぐらいの感じで見えて、よくアフリカの人が遠くまで見えるってあれですよ。あれと同時にとにかく景色が鮮明なんですね。そしたらみんなが同じこと言って、景色が違う景色が違うってみんなが言い始めて、うわこれこそがすごいって神の目だとか言い始めちゃって、いやそういう体験をしてですね、いやすごいねって話だったんですよ。浄化するってことはね、本当に心が清らかに綺麗になった瞬間、神の目になった瞬間、見える景色が変わっちゃったねっていう話になったんですよ。ね、なんか私もちょっと変なことでひとりさんのこと思い出したんですよ、はい、ひとりさんっていつも綺麗だねって言うんですよ、うん、田んぼ見ても綺麗だねって言うの、うん、それでどこ見てもいや
景色がいいなってしみじみ言うんですね、そうするとひとりさんっていつもポジティブな考え方しててやっぱり神の目をしてるからなんか見方が違ってたんだなっていうことをその時ちょっと感じたんですよ。ある時なんかね、聞いてくださいよ皆さん、あのね、ひとりさんキュウリソウ、ちっちゃいキュウリソウ、ふっつけそうになったんですよ、パンと溶けさせられて、あゆみこさんキュウリソウ踏んじゃダメだよって言われて、私気がつかないんですよキュウリソウがあったってドンって溶けさせられちゃって、社長が踏みそうになったから、そうなんですよ、そう私よりキュウリソウを守ってたって言ったんですよ。それででもほら見てごらん綺麗だろって言われた時、うん綺麗ですねって言ったんですけど、やっぱキュウリソウなんですよね私。でもひとりさんは本当に綺麗に美しいように見てるんですね、で私こんな言葉も思い出したんですよ、その後ね、あひとりさんって、ね、言ってたことある、景色っていうよりも綺麗な目で全て見なさい、ね、汚い目で見ちゃいけないよとか、物事を全て綺麗な目で見るように努力しなさいよって私言われてたんで、だからひとりさんはいつもそういうことをやりながら浄化して神の目で景色を見てたんだなと思ったんですね。そうした時に、あこれはね、この考え方も否定的なこと考えてる場合じゃないわと、ポジティブで考えながらいろんなことやってると神の目で見るとね、本当に景色が変わって人生変わって見えるんだと、こっちの景色とこっちの景色全然違うってことをね体験したんですね。でその話をしたらね、ぜひその、ね、青ヶ神社行ってみたいっていう話をされてましたけれども、なんか私もいろんなね、まだまだこれからいっぱいお話あるんですけども、ちょうどインパクトがあったね青ヶ神社でした。もし皆さんもね、なんかチャンスがあったらぜひ行ってみていただきたいと思いますね。はい、ということで今回は神社で、浄化されて神の目になって景色が変わっちゃったというね体験でございました。はい、ということでこの話いいねと思う方は、チャンネル登録と、シェアもよろしくお願いします。